今日もですね、おうちご飯ということで今日は、クリームチーズを使ってチーズケーキを作ってみたいと思います。牛乳とかね、生クリームとか入れると本当は美味しいんですけれど、そんなないよっていう時にですね、助かるのがこのコーヒーミルクですね。コーヒーを使うと便利です。でこれだったら、1リットルとかね買ってこなくても使えるので、今日はクリームチーズの、チーズケーキを簡単に作っていきたいと思います。ではその前に、オーブンを予熱しておいてください。お菓子作りはですね、カップケーキもそうなんですけれど、オーブンを先に予熱しておくことが大事なので、先にオーブンを今予熱してあります。では作っていきたいと思います。粉の糖です。これを順番に混ぜていくのですが、混ぜる順番がですね、このクリームチーズをまず柔らかくしたら、砂糖、卵、牛乳、バターの順番で入れます。あ、そうだそうだ、バターはですね溶かしておきましょう。間違ってね、砂糖の前に卵を入れてしまうとちょっとね混ざりにくかったりしますので、はい、今ね余熱完了しました。余熱大事ですよね。そしてこのクリームをねこの状態で一緒に入れます。レモンと小麦粉と ね、よくねケーキ作りしました。はい、これを